はい、花火が終わって今からねちょっとねおつまみタイム。これ土手煮と練馬、あとはビールとお茶とみちこちゃん。今日花火どうでしたか？すっごく良かったよかったね。うんそういうね、感動でね。感動だね。はい。こんにちは。こんにちは。今日は花火ね見れてすごく良かったですね。今ちょうど雨が降ってきたんだけど、花火の途中雨が降らなくて良かったです。本当ね。では、またね花火をね楽しんでいただけましたでしょうか。はい。チャンネルをこれからもよろしくお願いします。またね。はいよー。